フナッピーです。こんにちは、こんばんは。リスナーの皆様、 YouTuber の皆様、お元気ですか？フナッピーも元気ですよって言った感じでやっていきますね。はい、今日もフナッピー島パトに行ってまいりました。今回は星玲奈さんのアイテムをお得にゲットしちゃいました。こちらですね、ミニワッフルフレア袖プルオーバーでございます。商品情報はこちらでね。そしてお値下げされたお値段はっていうと、こちら税込み979円のところ550円にお値下げされておりました。わお。こちらね、7月2日に出されたアイテムで、出されていたのは存じ上げておりました。ただこのね、お袖がフナピーの太い二の腕を隠しきれるのかなと思って、ノーマークでございました。そのノーマークだったことに感謝したいと思います。ネックラインはトモ布のバイアスで処理されたボートネックに、後ろは雫型に開いた上に、ループで留めるのではなく、さっと頭が通せる飾り金ボタンでございます。この金ボタンが高見えしますね。肩の落ちたドロップショルダーに花びらのように重ねたチューリップスリーブがポイントでございますね。生地は通常のワッフル素材より目が細かいミニワッフル生地となっております。さらっとした感じですね。裾はダブルステッチでしっかり処理されております。ストレッチ性はそんなにないですね、はい、コーデをやる前にフナピーインスタもやっておりますので、よかったら見てくださいませ。といった具合で、こちらミニワッフルフレア袖プルオーバー、コーディネートしてみたいと思います。つけてるネックレスも星玲奈さんのネックレスで、ボトムスはディアクルプチャヤさんのワイドパンツとモノマネコーデをしてみました。今日の夕飯何にしようかしらって言った感じでございましょうか。違いますか？はい、こちらのね、ミニワッフルフレア袖プルオーバーでございますね。落ち着いたくすみカラーのアースブルーで、肌なじみもよく毎日のコーデに取り入れやすい万能カラーでございます。ネックラインはボートネックで、デコルテも綺麗に見えるし、お顔周りもすっきり見えます。後ろは雫型に開いた上に金のボタンが高見えします。綺麗めな印象にも見えますよね。そしてこちらのチューリップ袖でございますね。チューリップの花びらのような特徴的な袖になっております。程よくボリュームを持たせることで、気になる二の腕も隠しつつ、スリットで二の腕細見え効果も期待できますね。可愛いと上品がどちらも叶うチューリップスリーブでございます。生地はミニワッフル素材で、肌に当たる面積が少なくてサラッとした肌触りでございます。ちょいストレッチっていった感じですかね。あんまりストレッチはございません。身幅はちょっと今折り込んでるんですけど、下まで下ろすとちょっとね、こんな感じでぽっこりお腹が目立っちゃう感じですね。
こういう風に下まで下ろして着用はちょっと厳しい感じですね。はい、もうパッツパッツでございます。はい、丈はまあ腰が隠れるぐらいの丈でございますね。ヒップは、はい、全然隠れません。なのでこうまっすぐ下ろさないで、こうやってねちょっと折り込んで、こんな感じでふわっとして、こんな感じでね着用したいと思います。これ LL サイズなんですけどね、ちょっぴりねお腹の周りがね厳しいですね。地味に見えるアースブルーですが、ベーシックカラーと相性がいいので、きちんと感あるコーデもできます。なので次行ってみましょう。ボトムスはユミさんのマーメイドスカートとコーデしてみました。先ほどもベーシックカラーが相性がいいと申し上げておりましたが、はい、こちらのねベーシックカラーのブラウンのマーメイドスカートで合わせてみました。地味に見えがちなので、ネックレスで地味見え防止するのもいいでしょう。ちょっとねブランジングしております。はい、次行ってみましょう。GU のキャミワンピと持ってるバッグはテラさんのテラウェインのバケツ型バッグでコーデしてみました。ベーシックカラーのブラックでチューリップスリーブがいいアクセントとなっております。目はちょっとね上の方に行くようにしてみました。暗くなりがちなコーデにオフホワイトのバッグを持つと明るくなり、コーデも軽くなります。はい、次行ってみましょう。ボトムスはシーズンリーズンの巻き下フレアスカートとコーデしてみました。ベーシックカラーのベージュ、ブラウン、ブラック、そしてこちらのホワイトで合わせてみました。ブランジングしてホワイトを多く取り、ホワイトで爽やかさを残しつつ、アースブルーで秋の落ち着いたスタイルにしてみました。はい、次行ってみましょう。ボトムスは GU のデニムのロングスカートと、履いてる靴はムムさんの細ビットローファー、そしてネックレスもこちら島村で購入したマンテルネックレス、ちょっとねカジュアルなんでマンテルネックレスをつけてみました。定番のカジュアルなデニム、綺麗めな印象のトップスなので、デニムのロングスカートでカジュアルになりすぎない大人カジュアルコーデにしてみました。トップスはちょっとねまっすぐやってみましょうね。はい、こんな感じでね、さっきもお見せしましたが、これだとねちょっと寸胴に見えてしまいますよね。なのでやっぱりここは少し上げてあげて、ふわっとねこんな感じで着用すると寸胴も回避できますね。そしてこのねチューリップ袖が本当にねフナピーの一番気になる二の腕を上手に隠してくれております。はい、これでフナピーのシマパコ&コーデネート終わりにしたいと思います。皆さんの何かの参考になれば嬉しいございます。ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いいたします。バイバイ、またと見てね。バイバイ。